保に平和、暮らしが一番、社民党です。統一自治体選挙と社民党の決意。地方自治は民主主義の基盤。多くの住民が自治体の運営に関心を持ち、経験を積み、民主主義を体得していく契機となる地方自治。その中心を担うのが自治体議員であり、自治体議員を選ぶのが自治体選挙です。この動画では、社民党熊本県連合が今回の統一地方選挙で推薦、支持している候補者を紹介します。熊本県議会議員一般選挙が始まります。社民党熊本県連合が推薦、支持している候補者を紹介します。熊本市第一選挙区、北区、東区、中央区、定数12。共に育ち、共に働き、支え合う。無所属、岩田智子候補を推薦しています。シャキッと県政、ビシッと政策。立憲民主党、西昭一候補を支持しています。熊本市第二選挙区、西区、南区、定数5。フェアな政治で、活力ある熊本を。立憲民主党、鎌田悟候補を支持しています。荒尾市、定数2。格差社会に抗し、県民のための県政を目指します。新社会と岩中真嗣候補を支持しています。八代市、郡、選挙区、定数4。子育て、教育、労働環境、老後、安心して暮らせる社会を作るために、立憲民主党、雪村佳代子候補を支持しています。人吉市、定数1。新しい風を県政に、清流を未来につなげたい。立憲民主党、笹本幸子候補を支持しています。社会民主党熊本県連合は、県政民主化のため、推薦、支持している候補者への皆様のご支援を呼びかけます。熊本市議会議員一般選挙。告示日、2023年3月31日、金曜日。選挙期日、2023年4月9日、日曜日。社民党熊本県連合が推薦する候補者を紹介します。北区、定数9人。明るい未来を築くため、無所属、福永陽一候補を推薦しています。東区、定数12人。直球勝負、無所属、山内克志候補を推薦しています。みんなが幸せに暮らす街づくり、無所属、田上達也候補を推薦しています。中央区、定数12人。強い人に有利な社会より、すべての人に優しい社会を。無所属、村上博史候補を推薦しています。社民党熊本県連合は、市民の声が活かせる熊本市を目指して、この4人の候補への支援の輪を呼びかけています。頑固に平和、暮らしが一番、戦争はさせない、それが社民党です。Social Democratic Party. 社民党